新タケノコのご紹介です。今年は天候にも恵まれ、例年より1週間ほど早い入荷となっております。また価格におきましても、昨年に比べますと1割から2割ほどお安く販売ができる模様です。ご家庭での煮物、タケノコご飯などいかがでしょうか。ぜひ旬の味覚をご賞味ください。